はい、こんにちは。それでは今回のね、授業やっていきたいと思います。今回はですね、数学が苦手な人、絶対値とかグラフっていうキーワードが、ちょっと苦手とかね、やりたくないとかね、難しそうみたいな感じで思ってしまう人向けに、解説をね、していきたいと思います。これも、いつもの通り、質疑応答で、グラフが苦手なんですよねとか、絶対値の考え方ちょっと分かんないんですよね、難しいんですとか、いつも手が止まってしまいますみたいな、声をいただいたので、今回はこの絶対値っていうのとグラフっていうのを合わせて一緒に克服してしまおうっていうような企画です。はい、で、ここに書いてますが、数学は、いわゆる得意な人とか、数学結構厳密にね、きちんとやりたいって人はこの動画向かないです。正直。そうではなくて、今回の動画では、最初からね、数学を完璧にね、考えたりとか、解こうとしたりとかしなくていいんですよって。まずはイメージを持ちましょうねっていうところが、この動画でね、発信する、内容です。ですけど、ただイメージだけではなくて、きちんと定期テストとか、私立大学のね、問題とか、それこそセンター試験でも、これから共通テストですね。でも求められるような、知っていたら、一発で、解いたりとか応用が効くような話もしていきますので、ぜひ最後まで見ていってください。では行きましょう。はい。今回の目標はですね、一番最後の問題です。これは。なんか絶対値が2つあって和があってイコール2のグラフを図示せよって、むちゃむずそうみたいな感じで思うかもしれませんが、一番最初はこの下の方にある、この問題はね、絶対値の x たす y イコール1っていうこのグラフの書き方ね、どういうふうに考えるのかっていうところから、やっていきますので、よろしくお願いします。ちょっと画面を見にくいのでちょっと変形しますね。少々お待ちください。よいしょよいしょ。これぐらいかな。よいしょ。はい。ではね、改めていきましょう。はい。一番最初の問題、この絶対値 x たす y イコール1っていうこのグラフがあるわけですけど、これをね、グラフに、ね、図に書いてみましょうっていうものです。で、まずですね、絶対値を見てやっぱり絶望する人ね、絶対値の問題やりたくないとかね、難しそうって思ってしまう人が続出するわけですけど、ポイントを知ればそんなに怖くはないですよってことをね、伝えたいわけです。じゃあポイント何かって言ったら、一つ目が絶対値の中身を見て、大体その中身のものがどんな形になるのかっていうことをまず確認しましょうということです。大体でいいんですよ。この大体がすごく大事で、ほとんどの人はいきなりなんか式変形しようとしたり、なんかこう計算しようとしたりとかね、しますが、まずは大体これってどういう形だよなって確認してからスタートすると、1歩目2歩目っていうのがね、進めやすくなります。はい、これも具体的にはね、後でやりますからね。はい、で、2つ目が簡単な値を代入して点を打ちましょうって。で、そうしたらグラフをね、書くことができますよって。はい。これも後でね、具体的にやっていきますが、この手順を踏めばかなりの問題が解けるようになりますので、やっていきましょう。はい。では行きましょう。ポイント1つ目の絶対値の中身を見てどんな形になるかを確認すると。中身を見てみると、絶対値の中身は、x たす y っていう式ですよね。で、この式はいわゆる一次式です。はい。x と y がね、こうやって一次になっているものなので、これは直線を表します。皆さんも、中学生の時とかに習ったかもしれないんですが、y イコール 2x-1 みたいなのか、y イコールマイナス x たす3とか、なんかそういう x と y が一次の形のものであれば直線なんです。で、これを分かんないとかね、知らない人は今回覚えちゃいましょう。こういうx と y がね、一次式、x の2乗とかではなくて、x とか y っていう風になるものを一次式っていうんですが、それは、ね、こうやって、足し算をされると一次式で直線っていう風に表現します。はい。で、直線ってことは、こんな感じで右肩上がりの、直線だったり、右肩下がりの直線だったりします。
はい、それから真横ですね、X 軸と水平な形で真横にピーとこう引いちゃうような直線もあれば、こうやって縦にねピッてこう引いてしまう直線もあったりします。で、これ絶対値の問題特有なんですが、はい、この直線の中でですね、直線を使ってこういう形ができちゃいます。はい、これ四角形ですよね。はい、絶対値で直線って言われたら、こういう四角も作れることを、ちょっとね、頭の片隅に置いておいてください。はい、これね、後ほど出てきますので、どういう場合にこういう四角になるのかっていうのを確認してみましょうね。はい、では、今回の問題、具体的にいくと、簡単な値を代入してね、点を打っていきます。ね、グラフを書きましょう。まずは、ここ消えてますが、x イコール0または y イコール0を代入してください。はい、x イコール0または y イコール0を代入しましょう。x に0を入れるとか y に0を入れるっていうのは、結構ね、簡単に求まるかなと思います。例えば、x が0だったとき、y はって言ったらですね、0足す y。つまり、y の絶対値が1なわけです。これね、一つは0、1になるの分かりますかね。0足す1が1なので、絶対値1は1ですよね。だから、ここは、通る。ね、ここを通るようなグラフなんだよってことなんです。まずはこうやって、成り立つその x と y の組み合わせをね、考えていきましょうっていうことです。はい。で、見てみると、こんな形で0、1っていう場所ですね。x の値が0で、y の値が1っていう、そういう場所になります。はい。で、続いて、同じようにいくと、絶対値なので、実はマイナス1もいいんですね。x 足す y のところの x に0、y のところにマイナス1を入れると、絶対値マイナス1になりますが、絶対値マイナス1も1です。絶対値っていうのは、0からどれくらい離れてますかっていう値なので、マイナス1ってことは0から1つ分ね、離れていますから、ここも値になります。同様にすると、はい、今度は y を0で考えたら、x が1の時が出てきます。はい、なので、こういう10っていうところと、あとマイナス10っていうところも、通るようになるわけです。はい、では、ここでですね、ポイント1から直線ですよって話をしました。で、右側にいろいろと書ける可能性があるんです。というのも、この4点を通るようなグラフなわけですから、どういうのがあるんだろうって言ったら、いっぱいあるわけです。うわーってね、いっぱい線がピピピピピピってこう入って、なんかいっぱいある。どうしようどうしようどうしようってなりますが、こんな感じで候補がたくさんあるので、もうちょっと調べなきゃいけないわけですね。じゃあ、もしこの直線だったらどうかなって、ね、ここは通るかなみたいなのを考えるわけです。例えば、00見てくださいね。x と y が0。ね、両方とも0の場合は、0足す0で、これは1にはなりませんし、1、x と y が1、両方とも1の場合は、1足す1で2になるので、これも、ね、2の絶対値は1じゃないですよね。だから不成立。つまり、原点の00とか11とかは、通らないわけです。はい。他にも1-1とかマイナス1、1とかね、そういうところも通らないわけです。じゃあ他にどこ通るのって調べてみると、2-1っていうのも成り立ちます。はい。x が2で y がマイナス1。2-1は1ですよね。それにマイナス2足す1の絶対値も1になります。ということで、ここの点を通るわけですね。そうすると直線が実は決まります。ドン。こんな感じですね。はい。先ほど言った2-1っていう点と、マイナス2、1っていう点を通る、形なので、こんな感じでね、直線が2本引けます。はい。実はこれ絶対値なので、何かの直線とかですね、組み合わせになっている可能性が高いわけです。はい。これも、まずは知りましょう。そうなんです。なんでそうなるのってね、詳しくこう一個一個こう定義に従って、厳密に数学を勉強しようとすると、確かに、こう説明したところっていうのはね、こう行き着くところがあって、なるほどってなるんですが、やっぱり最初から勉強するときにですね、こう厳密にしっかり完璧にやろうとすると、そこまで届かないと、やっぱ難しいとか、数学苦手だなとか、理系嫌だなみたいな感じになってしまうので、まずは、そうなんだって、絶対値が来たら、
中身を見ていて、今回は直線だったと。ね、で絶対値があるグラフの場合はなんか2本で構成する場合がね、2本の直線とかで構成する場合があるんだ。なるほどってことが分かってもらえばいいかなと思います。はい、じゃあどんどんいきますね。はい、はい、いきなり、絶対値2つ出てきたね、わーってなりそうなんですが、もう一回ポイントをねおさらいしてみましょう。絶対値の中身を見てみると x たす yっていう、片方 x たす y ですね。でもう片方が x-y っていう形です。これどっちもね、2乗とかになってなくて x とか y とかになってますよね。でこれ足し算をしたものも引き算したものもそれぞれどちらもね一次式なので、実はこれも直線なわけですね。それぞれ直線ですよと。はい、じゃあその直線と直線を足し算するとやっぱり直線を表します。厳密に言うとね、折れ線とかになってこれ直線じゃないじゃないっていう人もいるかもしれませんが、このまっすぐな線という意味で今直線と言っています。はい、で、この直線のね、和がやっぱり直線を表しますよってことなので、先ほど出したこういう、いろんなねパターンのものが使えるんじゃないかってことになるわけです。はい、じゃあ簡単な値をね代入して点を打っていきましょうと。まずは、はい、x イコール0または y イコール0。これ一緒ですよね。基本的に簡単な値って何かって言ったら、こうやって0とかね、代入するのがやっぱ簡単なので、まずはそこから考えてみるんです。もし成り立たなければとかね、そういう値がなければ次ね、1とか2とか調べていけばいいわけなんですが、最初に簡単な計算するのがね、一番楽そうなところから手を打つっていうのが大事なわけです。はい。で、見てみると、はい。01っていうのが実は通ります。はい、これ入れてみましょうね。x が0だとしたときに、y の絶対値と、マイナス y の絶対値ってなります。で、まずはこれね、1代入して成り立つかなとかいうのをやってみるわけです。したら、1たすマイナス1の絶対値。これも1なので、1たす1で2になりますね。ということで、これ成り立つわけです。はい、この絶対値のね、中身の計算してみると、これ成り立つんだ、なるほどなって。はい。そういうところをまず見つけていくわけですね。で、実はこれ01だけではなくて、はい、0マイナス1もね通るわけですね。はい、グラフに点を打っていきます。こうやってね、01とか0マイナス1っていうのをどんどん点を打っていきます。はい、で、同じようにね、じゃあ次 y が0の時はっていうのを考えてみたら、あれこれもしかして x1 ですかっていうのはその通りです。はい、10をね通るわけです。なのでここの点を通るよって。で、さらに同じようにすると、あれマイナス1もいけますか？その通りです。いけちゃうんですね。はい。マイナス1、0って感じで、こうやって通るわけです。はい。じゃあ点を打ちましょう。ということで、この4点になります。あれ結構さっきと一緒だな。ね。さっきと一緒だなって感じしますよね。はい。で、ここでまたちょっとポイントです。この、直線なのでね、右図の直線がいろいろと描ける可能性があるよって感じで、これまたさっきと同じような感じなんですが、ここでも何するんだったかって思い出してみましょう。はい。勉強っていうのはですね、ただこう一方的に聞いて、ね、ただ書き写してもなかなか頭入りませんが、さっきのなんだっけって今質問しましたよね。そうそう。さっきどんなことをしたっけって、ここから先どういうことをしたっけっていう質問とか問題を何回もね、やってみるといいと思いますね。はい。で、今、ちょっと一回ね、考えたりとか、もう一回、こう見直したいなっていう人は、後からね、見直しできますので、今ライブなのであれなんですが、見直しができますので、その時にね、ちょっと復習してもらいたいなと。一回一時停止をして、問1の方に戻ってから、そっかそっかって、そういうふうに考えるんだったなって。じゃあ問2は同じように考えとこうかな、みたいな感じでやってもらうと、より勉強効果が上がります。はい。じゃあ、何するかって言ったら、他の点を取ってみるんですね。はい。原点00をね、見たら、0たす0、ね、0ですし、0-0も0です。なので、イコール2ってことにはなりませんよね。で、じゃあさっきの2-1通りましたよねって、あそこ通るのかって言ったら、代入してみるとですね、2-1に、が1で、x-y のところだと2足す1なんで3になります。つまり1足す3で4になっちゃうんで、これ不成立。ね、成り立たないわけです。じゃあ何が成り立つんだろうっていうのを見てみると、実はこれ11、1マイナス1、マイナス11、マイナス1、マイナス1が成立します。これもぜひね、具体的に代入してやってみてください。
これも結構簡単な値ですよね。1とかね、マイナス1っていうのは結構簡単な値だと思いますので、まずはここを代入して、あれ当たったなって、じゃあここ通るのかっていうイメージをやってもらうと、意外と問題解けちゃうんですよ。で、定期テストも結構そういう形になってます。厳密に言うと、なんかこう、倍分けをしたりとか、ね、いろいろ式の変形とか考えたくなりますが、まずはこのイメージを持つっていうのが大事です。はい。じゃあ、この4点をさらに、付け加えるグラフってどうなるかって言ったら、はい、この形。四角形なんですね。四角形で、この形になるんだ。へーって。で、覚えておいてください。この絶対値のですね、このなんか比率ですね。x たす y とか x-y ってなんか形が似てますよね。この形が似てるとき、プラスマイナスで形が似てるときは実は四角になるっていう性質があるんです。これを覚えておいてくださいね。すごい大事ですよ。はい。では続いていくと、問い3。はい。これちょっとなんか最初のね、問い1の形に戻ってきた気がしますが、で、ね、じゃあ復習問題ですね。復習とかちょっと応用問題になってきます。この x の前に、係数が2っていうのがありますので、その2を踏まえてちょっと考えてみましょう。そうすると 2x たす y。これは何時でしょうっていうと、2があるから2時ですかじゃなくて、x の2乗だったら2時なんですが、この形も一次式。なので、直線になるわけですね。まず確認することは一緒なんですよ。これは一次式だから直線だな。なるほどって。こうやって思えばいい。で、直線ですから、どういうのかというと、計算してもいいんですが、実はこれ、先ほどと同じように、x のとかただ2倍されてるだけなので、形は、実は、この形、右肩下がりになっちゃうんです。はい。で、ここを応用してみるとですね、グラフの中で応用してみるとどういうことかって言ったら、絶対値の中身の式が一次の式ですね。つまり直線の式。で、x と y が同符号であれば右肩下がりです。はい。同符号って何って言ったら、プラスとプラスとかマイナスとマイナスみたいなことが同符号ってことです。x と y のこれ係数ですね。つまり x の前にある数字2ですね。これプラス2。y の前にある数字は何かって言ったらプラス1。ということで x の方がプラス、y の方もプラスってことなんで同符号って言います。もしマイナス 2x-y になったとしてもマイナスとマイナスなので同符号。ってことです。形で同符号であれば右肩下がりですよってことを覚えておいてください。で、逆に、はい。異符号であれば、ね、例えば 2x-y とか、マイナス x 足す 2y とか、そういう形の、プラスマイナスとかマイナスプラスみたいな感じで、異符号であれば右肩上がりのね、直線になります。これもね、結構、大事なことなので、覚えておいてください。はい、では、続いてのポイントにですね、簡単な値を代にして点を打ち、グラフを書きましょう。まずは何しますかっていうと、もうわかりますね。はい。x イコール0または y イコール0を代入しましょうって、もうやること一緒ですよね。そうなんです。やること一緒だなって、なるほどって思ってもらうことがね、やっぱ今回大事ですごく重要なんです。はい。で、見てもらうと、この x と y の値ね、例えば x が0だったとしたら、y が1になりますよね。なので、プロットしましょう。点を打ちましょう。はい。0、1になります。はい。で、同じように、これ x0 の時 y が1だけじゃなくて、マイナス1もさっきありましたよね。その通りです。はい。0マイナス1を通るので、ここも点を打ちましょう。はい。で、続いて、y が0だったとした時に、2x が1になるのはって言ったら、x イコール2分の1になりますね。なんで2分の1、0です。じゃあ、これさっき、なんか、10の時はマイナス10もあったんで、これもマイナス2分の10とかあるんですかやってみましょう。代入してみると、マイナス1たす0なので、これも成り立ちますね。ということで、こういうふうに4点、かけますよって感じです。で、先ほどのポイント1で、右肩下がりの直線が2本引けましたよね。なので、どういうグラフになるかって言ったら、このね、2点2点通るような、こちらの直線、右肩下がりの直線が書けるわけです。はい。こんな感じで、一つのパターンをね、原型のパターンをちゃんと押さえておくと、すぐにパパってこう線が引けるわけです。絶対値やったことないとかね、ポイントを押さえてないから解けなかったりとか、イメージが湧かなかったりするだけなんです。なので、なるほど、この形だったらこうなるのね、なるほどって思ってくれれば、こう問題もね、解けちゃいます。それこそ、このグラフを、図示してみると、こうなりますよと。で、通る点をこう今書いてるように、4点ぐらいね、
ポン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 ってこう書いて、やってしまいさえすれば、ね、場合分けとか詳しいこうね、式とか書く必要もなく時短でいきなりバッと求めることができるので、ぜひねこれ習得してみてください。はい、じゃあどんどんいきますよ。問いをインクと 2x 足す y、ね、2x-y っていう2つの式が出てきましたね。難しそう。でもなんか問い2に似てるって思いません？はい。やることは一緒です。絶対値の中身を見てどんな形になるか確認しましょう。絶対値の中身は 2x 足す y と 2x-y。どちらも一次式だから直線。あれ、また同じ話だなって。じゃあ問い2の結果を踏まえるとどんなグラフになるか。覚えてますか？先ほど言ったやつですね。絶対値と絶対値で似たような形のものを足し算するとき、ね、っていうのは四角になるよって言いましたね。はい。なので今回も実は四角の形になるんです。これを応用すると先ほど言いました A と B とかがね A と B とかこの絶対値の足しと引くでなんか形似てますよね。こういうふうな係数の比率が同じ場合はですねグラフが四角になるっていうことを覚えておきましょうね。はい。イコール1とかね、基本的にはイコール1とかイコール4とかねそういう形になってるものですが基本的には四角になってるともう思って考えて OK です。はい。では続いていきましょう。ポイント2ですね。はい、じゃあ具体的に点を打って考えていきましょう。まずは何をするかもういいですね。くどいくなってきました。はい、見てみると x0 または y イコール0を代入するわけですね。x が0だったらって言ったら y がね、これ1ですかってやってみましょう。1入れたら成り立ちますね。はい。それから当然マイナス1を入れても OK なので、0マイナス1も OK だと。はい、なので点を打ちましょう。はい。じゃあ続いてって言ったらこれ2分の1、0。これ先ほどの問い3でやってきましたね。2分の1、0ありましたよねって代入してみようってやってみるとやっぱり成り立ちます。x に2分の1を入れたら1足す0なので1で、1-0も1なので、足したら2ですね。で、こうやって点を打つと。で、さらに同じようにしたら、あれこれマイナス2分の1、0ですか？その通りです。はい。なのでそこも点を打ってこうなると。で、先ほど言いましたね。形どんなだったかって言ったら四角でした。はい。四角と分かってるので、グラフは書けますか？はい、こちらになります。ドーンってね。こういうふうな四角形の形になるわけです。はい。もう、あれなんか絶対値の和とかなんか難しそうになってるし、ね、場合焼きもいらないんですか？そうです。もちろん、詳しくね、ちゃんと記述をしなきゃいけないよって場合もあるんですが、まずはこうやって、ゴールの形が分かれば、ね、一個一個、あれ、この形になるはずだから、こうやって書くようになって、ね、ちゃんとこっちにおいでってね、ここがゴールだよって言ってくれたら、そこに向かって歩いていけばいいですけど、最初からね、どこがゴールなのか分かんないって、絶対違う、なんかこの人苦手なのみたいな感じでやると、やっぱり解けなくなっちゃいますから、ちゃんとね、ゴールを見据えて進めていくっていうのが大事かなと思います。はい。問い5いきましょう。はい、出てきました。新しい問題は2乗です。はい、ついにこいつが出てきましたね。2乗。2乗か。二次式だったらどうなるかっていうとですね、これ、思い出してくださいね。y イコール x2 乗とか、y イコールマイナス x2 乗って言われたらどういう形かって言ったら、放物線ですね。放物線。曲線になってきます。放物線なんで、こういう形ですね。上に凸のグラフとか、下に凸みたいなね、グラフに、なりますよという形なので、実はこれ、放物線を表すわけです。はい。じゃあ、簡単な点をね、打っていってグラフを書きましょうと。はい。これも一緒なんですね。やること一緒です。x が0または y イコール0。もうずっと一緒です。はい。x が0だったら y が1だったり、マイナス1だったりしますね。はい。で、それから10通ってマイナス10も通ると。あれこれ結構一緒だなと。はい。で、ポイント1で押さえたように曲線ね、放物線ですね。なので、グラフで同じ向きの曲線、放物線が2つ描ければいいわけです。直線がなんか2個ありましたよね。問い1とか問い3の時は、なんかグラフ、こう、同じようなね、右肩下がりの直線が2つできたりしましたよね。じゃあ今回は曲線、放物線が2個あればいいわけです。で、それを通る形にね、すると、はい、こんな形になるわけです。はい、なんかもぐらさんみたいなね、感じに、見えませんかね。私は見えるんですけど、見えないかもしれません。はい。こんな形のグラフになります。つまり、曲線がね、2つあって通るような形だからこうかなっていうふうに書けるかなというふうに思います。はい。では、
最後のね、いよいよ目標としてきたこの問題を解いていきましょう。絶対値の中身ってどんな形なのかってやってみると、両方とも二次域なんで曲線、ね、放物線なわけです。ですが、今までの結果を踏まえると、グラフは四角になるんですか？この形も四角になるの？はい、四角になります。こういう形のね、イメージをするのが大事なわけです。ドーンとね、四角形になるわけです。本当になんか比率が一緒だったりしたら、ここの2乗だったとしても、ね、四角になるんだと。こうやって応用させていくとですね、この形だけ見ると難しいと思うんですよ。バー焼きしたりとかね。x2 乗が y マイナス y プラス y 以上、その式がちょっとわかんないって感じになりますが、この形似てるから四角形になるんですよねって知っておれば、できます。はい。じゃあグラフね、どんどん点打っていくと、はい、00、01、0マイナス1、10マイナス10っていうふうに、取れますので、しかも四角ですから、いきなりボーンってこうグラフが書けちゃうわけですね。はい。一番最後のね、問題だから、なんか難しくて、大変な思いしないと解けないんじゃないかって思い込みあるかもしれませんが、今言ったように、こことこことこう通って四角形だから、はい、書けた。みたいな感じでやって、もらえれば、意外とグラフとかね、絶対値って、なんとかなるなとか、これ結構裏技だなとかね、思ってもらえるかなというふうに思います。で、厳密にまたね、勉強しなきゃなって思ってもらえれば、教科書とかね、参考書とか問題集の詳しい解説とかを見ながらね、問題解いてもらったらいいかなっていうふうに思います。まずはこのイメージを持って勉強に当たるっていうことをね、ぜひやってもらいたいなというふうに思っております。はい。今回はね、こんな形でグラフ、絶対値、皆さんが結構苦手なものをまとめて紹介しましたので、またね、こういう問題とかこの考え方を教えてほしいっていうものがありましたら、ぜひ、コメント欄とか、YouTube、Twitter とかですね、の、ダイレクトメッセージ、DM とか、コメントとかにね、ぜひメッセージください。はい。そちらを参考にして、動画をね、作っていきたいと思いますので、よろしくお願いします。また、この動画のね、いいねとか、チャンネル登録もぜひよろしくお願いいたします。今回は以上です。お疲れ様でした。バイバイ。